そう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 、男の脳みその半分以上は見た目っていうらしいわよ。だから女物の方が相手も多いんじゃない。いろいろおしゃれのポイントが多いわよね。おしゃれのポイント、男って顔、体、ピピピピピらしいの。女はピピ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 な。爪の先までおしゃれするじゃない。目はこう、鼻はこう、頬はこう、紅はこうみたいな、服はこう、靴はこうみたいな感じ。男はもうね、もう来てバーって出かけるみたいなさ、あんちゃん。だから女がちょっと遅刻してきても怒っちゃダメよ。そういうのを踏まえればね、特に10代20代の女性っていうのはね、時間が尊さのレベルが違うから。それでどうやって落とすの。落とし方ですか。すなちゃんはどうやって落とすわけ。あんまり なかなか告白しないっていう、その好意があるよっていうの、好きだよっていうのはもうずっと伝えるんですけど。でも好きだよって伝えるわけでしょ。はい、告白じゃないの。いや、めっちゃ好きなんだよねぐらいしか言わないですよ。で、結果を求めないですよ、結果を。だからどうなりたいとか付き合いたいとか言わない。ただもう好意があるみたいな感じで、で、なんかそれで様子見てダメそうだったら行かないし、で、本当に行けそうだったら結構じっくり煮込んで告白するみたいな。ほんでほんで。なんだこいつら。あとはもう無理そうな人には告りまくるみたいな。もうすぐ告っちゃって、ダメ元で、もうずっと告るみたいな。もう何こいつら。ほんでほんで。で、あ、本当にダメだったら諦めるみたいな。なんか腑に落ちてない顔してる。落としきらんやん。なんか俺の落とし方、落としきらんやん。落ちることもあるし、落ちないこともあるみたいな。なんかちょっと言ってあげなさいよ、ちょっと。言いたいことありそうじゃない。お願いします。ちょっとメンバーからさ、なんか技見せちゃえばいいんじゃない。いや、それね、男にしかモテないよね。え、ブレイクダンスって男にしかモテないよね。そう、技見せても男はかっこいいって言うけど、女の子は全部一緒に見えちゃう。いや、そんなことないね。そんなことない、そんなことない。そうなの。アクロバットとかしたらもう本当かっこいい。やばい、やばい。いい思いした、いい思いした。確かに知ってる、この顔。知ってる、いい思いしたっしょ。知ってるわ。知ってるな。アクロバット見せたらいけんの。いけるいけるいける。おー、頑張るわ。じゃあいける、いける、頑張るわ。いや、俺座禅落ちしたら引かれたけど。大丈夫。座禅落ち。大丈夫。座禅落ち。え、なにその、視界からいなくなっちゃった。大丈夫って。あ、そういえばさ、はい、うちに来たら必ずやってもらう儀式があるんだけど。え、いそこダーツ一発勝負っていうのがあるの。これね、来たお客さん必ずやらなきゃいけないっていうルールになってるので、ちょっとやってもらおうかしら。これ従ってもらおうよ。いい？はい。で、これね、負けたら負けたで罰ゲームあるから。え、大丈夫？何ですか？でもね、それやらないとあそこの扉は開かないシステムになってる。どういうシステム？じゃあちょっとそれやっちゃいましょう。